こんにちは。スーツを変えてもっと人生をハッピーに、イメージコンサルタントの森内真希です。春らしくなってきましたね。気温が20度を超えてくるような日が多くなると、仕事中に上着を脱いてシャツ姿になることも多くなりますよね。実はこのシャツ姿がビジネスマンとして意外と重要なんです。なぜかというと、上着を着ている時よりも体型が出やすい、また肌に近くなるということで清潔感やサイズ感が問われるわけなんですね。男性同士はあまり意識して見ていないかもしれませんが、女性は結構よく見ていて、いろいろ思っていたりするわけなんですね。そこで今日は、女性は男性のシャツスタイルのどんなところを見ているのか、どんなところに注意すればシャツ姿の好感度を高めて素敵と思われるか、またビジネスマンとして信頼されるかという話をしていきたいと思います。このチャンネルでは、普段スーツを着てお仕事をしている方、特に経営層に向けて国際的なスーツの着こなしルールについてお伝えをしています。ある程度のクラスの方やアッパー層の方、意識の高い人はやはりこのルールを知っているので、どこへ行ってもどなたに会っても恥をかくことなく堂々と振る舞うことができるようになるわけです。その結果、相手に与える第一印象を高め、好印象を持っていただけるし、自分に対する自信もついてきますので、セルフイメージも上がります。結果、仕事もうまくいきますし、女性にもモテるということで、仕事もプライベートも人生がもっとハッピーになるというわけなんです。今はいろいろなファッションチャンネルがありますが、女性目線も加味した本物のビジネスファッションを知りたいという方は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。さあ、それでは早速、女性目線で素敵と思われるシャツスタイルについてお伝えしていきたいと思います。ポイントは大きく分けると4つあって、まず1つ目はサイズ感。シャツがブカブカでもパツパツでもダメで、ご自分のサイズをきちんと把握しておくっていうことがとても大切だと思います。この首周りやこの袖丈だけではなくって、胴周りとか胸周りのサイズまでしっかりと把握しておくことをおすすめしています。その上で、ジャストサイズで体にぴったり合ったシャツを着てください。特に気になるのは、首周りのサイズが大きい人ですね。これぐらいがジャストのサイズだと思いますけれども、これよりも大きくなると、どんどんこの首元が下に下がってくるんですね。そうしますと、美しい首元にはならないので、やはり注意が必要だと思います。また反対に、太ってしまってこの首の第一ボタンが閉まらないという人は、だらしない印象になりますので、これまたダメですね。気になるのは、特に座っている時のお腹がパンパンになっている人がよくいます。ボタンが今にも飛んじゃいそうな人もいますよね。会議の時なんかはすごく気になってしまって、ついつい目が行ってしまったりするんですね。座っている時の姿勢も、おへその下の丹田に力を入れて、背もたれにもたれることのないように、体型にも姿勢にも気を配っていただくといいと思います。また反対に、胴周りがブカブカで、ウエストの上にシャツがクシャクシャっと溜まっている人がいますが、すごくおじさんっぽく見えるので注意が必要です。ベルトの上にシャツが溜まっている姿というのは、仕事ができるイメージにはならないので、ぜひすっきりとしたウエスト周りのシャツを選んでいただきたいと思います。解消するためには、シャツをオーダーされるのであれば、ぜひセダーツを入れていただければいいと思いますし、既製のシャツを選ばれる場合には、スリムフィットとかスリムといった形のシャツを選ばれると、このウエスト周りのダボつきが解消されると思います。ウエスト周りがすっきりするだけでスマートな印象になりますので、ぜひチェックしてみてくださいね。じゃあ、痩せていればシャツ姿はかっこいいかというと、そうでもなくて、スーツも含めてシャツは胸板がある方が似合うわけなんですね。ですから、この胸筋を鍛えていただくと、よりシャツ姿がかっこよくなると思います。ただし、あまり鍛えすぎるとシャツもスーツも既製品が入らなくなりますので、注意が必要です。こちらはイタルスタイルさんのお写真をお借りしたわけなんですけれども、まさにこんな感じで、サイズ感が合うシャツスタイルというのはとってもかっこいいですよね。こんな風に着こなしていただけると嬉しいと思います。さあ、2番目は清潔感です。なんといっても、襟と袖口がパリッとしているだけで、仕事ができそうな印象を与えることができます。また、細部まで配慮ができる人という印象を勝手に持ってもらうこともできるので、かっこいいですよね。よくシャツの襟先がくるんと内側に巻いてしまっている人をよく見かけますけれども、そういう場合は、襟の裏にカラーステイとかカラーキーパーといったプラスチックの細い板を入れていただくと、襟の形が美しくキープされますので、やってみてください。
また袖口の端っこのところが擦り切れてほころんでいたり、襟の一番高いところですね、そこも擦り切れてほころんでいる人がいます。これ意外と多分本人気づいてないことが多いんじゃないかなと思っています。そういう擦り切れたシャツというのは波動が下がりますし、運気も下がると思うので、ぜひさよならしましょう。もしオーダーで作ったシャツであれば、この襟と袖口というのは付け替えることができますので、例えば色物だったりストライプ柄だったりしたシャツであれば、襟と袖を白に付け替えてもらってクレリックにすることもできます。また汗じみが気になるっていう人もこれから先の季節多いのではないでしょうか。ユニクロのエアリズムなど機能性下着を使うっていう手もありますし、またよく汗巻きパッドを貼っている人を見かけるんですね。最近はその汗巻きパッドも洋服に貼るタイプではなくって、肌に直に貼る汗巻きパッドがあるみたいなんです。ただ剥がすときにすごく痛いとか肌が荒れるといった口コミを読んで、私はまだ買っていないのですが、使ったことがある人はぜひ感想を教えてください。このように人に不快な思いをさせないように、あらゆる角度から気をつけたいところですよね。たかがシャツですが、そこにその人のあり方が集約されているような気がいたします。3番目、質感についてです。特に白いシャツを着ている人で、生地が薄くて肌が透けているような素材のシャツを着ている人をよく見かけます。明らかに周りの人のシャツと比べて肌の透け感が多いシャツ、結構気になりませんか？多分ですけれども、シャツの素材がポリエステルが80で綿が 20% ぐらいのシャツだと、そんな風に透けてくる可能性が高いのではないかなと思います。あまりお値段が安いシャツを着てるとバレちゃうかなと思います。また私の経験上ですけれども、すごく細いストライプが入ってたり、チェッカーボードの市松模様みたいな柄って言いますか、こういう生地というのは安価なシャツに多いので選ばなくてもいいかなと思っています。あとはいつも言っていますように、白いシャツなのに黒いボタンがついているとか、白いシャツなのにボタンホールの色が黒であるとか、ボタンをつける糸が黒い色になっていたりとか、そういった変な装飾のあるシャツというのは洗練されてかっこいいっていう風にはなりませんので、もしシャツ姿をかっこよくしたいと思う人であれば、変な小細工がされていない上質でシンプルなシャツをぜひ着ていただきたいと思います。やっぱりなんだかんだ言って質感というのは伝わってしまうなっていうのが私の実感です。ある程度のお立場の人っていうのは、皆さん着心地も含めて綿 100% にこだわってきている人が非常に多いんですね。女性からするとこの質の良さそうな綿ならではのシャツのシワっていうのがあるんですけれども、そのシワができているシャツを着てる方が素敵と思ったりするわけなんですね。装飾のない一見何でもないんですけれども、質感が良い、そしてサイズ感がぴったりの品のいいシャツ姿にすごく惹かれます。高いものを着てくださいねと言っているわけではありませんが、素敵なシャツはお値段も比例することが確かなんですね。前回の動画でもお伝えしたように、今はすごく質のいいシャツが既製品でも売ってますので、誰でも簡単に素敵なシャツスタイルを実現することが可能なんです。4番目、最後は着こなしですね。特に女性はこんなところを見ていますので、ぜひチェックしてみてください。まず1つ目は、ネクタイをしている時に首元の第一ボタンを外している姿というのは非常にだらしない印象になります。もしネクタイをするのであれば、第一ボタンは必ずかけるようにしましょう。もしネクタイを緩めたいと思うのであれば、もうネクタイは取ってしまった方がいいと思います。そしてボタンを外して着ていただく方がよっぽどスマートでかっこいいかなと思っています。それからいつも言ってますように、下着が透けるのもとても残念なポイントです。下着を着ているんですけれども、さも着てないように下着の線を透けさせないっていうのが大人のかっこいいシャツの着こなしだと思います。ですからぜひベージュのシャツを着てくださいね。最近は企業研修に行って、ベージュのシャツを着ている人っていうふうに聞くと、かなりの数の人がこのベージュのシャツを着ていることが分かりましたので、なんか最近とっても嬉しく思っています。ただしこのベージュに抵抗があるっていう人もまだまだいますので、そういった方はぜひグレーのシャツを取り入れていただくといいかなと思っています。あとは半袖にするか長袖にするか問題があると思います。特にエグゼクティブの方であるとか、金融系であるとか、経営層の方というのは夏でも長袖シャツを着ている人が多いです。
まあ、女性としては男性が半袖のシャツを着るぐらいだったら長袖シャツの腕まくりの方がちょっとねリラックス感があって素敵だなと思います。ただしこの袖まくりもですね、肘が見えてしまうところまでまくってしまうとやりすぎになってしまいますので注意が必要です。まとめていきます。女性目線で素敵と思うシャツのサイズ感、首周り、あとさ袖丈、胸周り、胴周りがきつすぎず大きすぎずジャストサイズで着ること、胸筋を鍛えているとさらにかっこよく着ることができます。清潔感は襟と袖をパリッとさせる、襟裏にはカラーステイを入れて美しい襟元をキープしてください。襟や袖が擦り切れているやつはさようなら、お直しもできます。また汗じみ対策もお忘れなく。質感は薄っぺらいペラペラの生地のシャツではなくて変な小細工のないそこそこ上質な生地のシャツを選んでいただきたいと思います。最後は着こなし。まずは下着を透けさせないということ。ボタンを外した時にも首元からアンダーウェアが見えないということも大事。男性の半袖シャツよりは長袖シャツの腕まくりの方がかっこいい。ネクタイをするならば第一ボタンを必ずかけること。第一ボタンを外すならネクタイを外してしまった方がかっこいいです。で、イタリア人みたいに胸のボタンを開けすぎないこと。ということでした。さあいかがでしたでしょうか。自分が何者であるか、仕事に対する自信や誇りを見える化してもっとハッピーな人が増えるようにお手伝いしていきたいと思っています。今日の情報が面白かったよとか役に立ったよということであればチャンネル登録をよろしくお願いいたします。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それではまた。お疲れ様でした。